はい、どうも、イーズログです。今日は、帰ってきました。一旦長野から帰ってきて、これからスキー場、一択になった感じかな。で、沖縄のサトウキビ工場は、落ちました。なんか厳正な審査の結果とか言って、多分リピーターが多かったんだね。はい。で、今ね、ちょうどこのくっそ寒いこの家にね、家テント入りました。まあ今コロナ禍でね、流行りじゃん、家テント。まあ中はと言いますとこんな感じ。なかなか広いよね。見えるかな？まあ、あとは、これかな。まあな、まあ困ったこととして、ビールがキンキンに冷えてます、部屋ごと。うん、キンキンにめちゃくちゃ冷えてるんで、まあまあどうしようかなってことです。できればね、今はスキー場はクリスマスぐらいなんだけれども、まあできればそれよりも早く行けるところがあったら、それそこに行きたいなっていう感じです。まあできるだけ間空けないで行きたいなって感じです。まあ、あとは、天井の裏の蜂の巣を取って、そこをちょっとロフトにしてみようかなっていう感じでもありますし、で、ロフトの、床を支える柱も、床の上じゃなくて、まあ、下にピンコロ、コンクリートの土台を打って、まあ、そこから、本当にロフトにしちゃおうかなって感じです。まあそこに人が住めるように、寝てもいいように、まあなんか作るみたいな、そんな感じにしてみようかなっていう案でもあります。はい。まあ、ゲストハウス着工が、まあゴールデンウィーク明けっていうのも何度も言ってるから、うん、という、まあそんな途中経過です。まああとはブログでも書くと思うけど、まあちょっと今年を振り返る動画を撮って見たいと思います。まあ、働くとなんかいいことないねって感じで。はい。まあ、あとはドン・キホーテで買ったこのライト。ワークライトかな。これめちゃくちゃいい。980円で。まあ、あとはちょっとこのテントの中で酒を飲みつつ、また動画上げます。